天草地方では朝早くから吹き返しの強い風が吹き荒れ、また大潮と満潮が重なったことで道路の冠水や床下浸水などが相次ぎました。台風の吹き返し風の影響で天草市牛深町のさつきの海岸では大きな波が堤防に打ちつけ、道路を隔てた民家の屋根を乗り越えていました。また近くの天付漁港では台風の接近に満潮と大潮が重なったことで海水が道路にあふれました。初めてですか？こんな異常潮位は初めて。それにしても異常ですね。はあ、すごい。また天草市川浦